皆さんこんにちは、トレンチです。今日はね、お休みでトレンチ何をしようかなと思ったら、ちょうどねセカンドカーのスペーシアオイル交換なんで、今日ねオイル交換の方をねしていこうかなと思います。メインでね乗ってる Z33 あるんですけど、やっぱしね Z を長く乗るためにもセカンドカーをね大事に、結果的にあれか2台大事にしないといけないのかということで、スペーシアのねオイル交換をしていきたいと思います。購入してね、まず最初のねオイル交換です。はい、これですね。はい、それじゃあねしていきたいと思います。まずはオイルを抜きます。よいしょ。いった。めっちゃ硬いやん。よいしょ。
こにオイルを入れていきます。ちょうど真ん中らへんですね。入ってますね。よし、OK。よいしょ。ここのところにね、次回のオイル交換のシールをね、貼っときます。よし。ということでね、スペーシアカスタムのエンジンオイル交換完了しました。まあね、自分でメンテナンスできるところはやって、車をね少しでも大事にねしていきたいと思います。はい、今日はねこの辺で終わりたいと思います。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。